基本のおかずめちゃくちゃ豪華なんですけど見てください小木三泊のメインがチェユッポックンでこちらがセンソンペッパンのメインがサバの塩焼きでございますうーんあかん 今ですね、えー、トンデムン歴史文化公園駅の隣新丹駅の2番出口を出たところに来ております <laughs> 気づきました <laughs> そうなんですバッサリ切りました <laughs> じゃー <laughs> さあということでイメチェンを一番最初に向かうお店はですね野菜タップ プリの麦飯定食を食べられるお店に行きたいと思いますさあ、えっ、ー、とこの2番出口を出てすぐ左に行きますよちなみにですね、えー、反対方向に進みますと私たちが最近ハマっている、えー、ソウル中央市場の正門がありますさあでは行きましょうかお店に到着する前に是非いいねよろしくお願いします この、ね、突き当たりから左に行きますよ。こちらだよー。<laughs> 左だよー。<laughs> そうするとねもうねお店はすぐでございます。さこの辺ね屋台がずらーっと並んでますけど夜になるとね、あのー、大体に、ね、オープンしてるお店がね多くなります。そう、うううああいいい風ににさ、こういうさ、こ路地に入っていくのもね めちゃくちゃ楽しいんですよそうそうそうちなみにあの目の前に見えてるブルーの屋根がソウル中央市場ですねアーケードの屋根ですさあお店到着ですよ目印は入り口にたくさんの惣菜が並んでますのですぐ分かると思います お昼はこんな風に並びますので、早めに行くのをおすすめします。メニューはいろいろありますが、基本はこの野菜定食です。今日は肉と魚がついたこちらの2つの定食を注文しました。こちらは席についてまず出てくるスンニュンというおこげスープです。 体とっても温まりますよいやちょっとちょっと待って基本のおかずめちゃくちゃ豪華なんですけど見てくださいじゃあ一つ一つ紹介していきますこちらがじゃがいものあえ物そして韓国かぼちゃのあえ物にこちょり いってキムチの浅漬けですねそしていりこの和え物に椎茸とお野菜の和え物で三番定食を頼むと出てくるナムルの盛り合わせです韓国かぼちゃに豆もやしシナムルというお野菜のナムルにえトラジですねキキョウです そしてね、この膜用のお野菜が超豪華なんです12345678910種類 <laughs> めっちゃ楽しめるさあそして小ギ3泊のメインがチェユっぽくん でこちらがセンソンペッパンのメインがサバの塩焼きでございます。そして天ジャンチゲに麦飯。これはですね、白ご飯と麦飯どちらか選べます。ちなみにプラス二千円出すと大きな鍋に出てくるチョングッチャンに変わります。そしてここ珍しいのが、まあニンニクサンジャンは当たり前に出てくるんですけど、これ。 こちらがファンソゴというお魚の塩辛なんですけどこれお野菜で巻いて食べる時にちょっと入れるとめちゃくちゃ美味しいんですよちなみにこのメインがなくお野菜だけのやっち3泊ていうのもあるんですけどそれがなんと8.1ですバリやすやいそうだからお肉とかお魚私はいらないわ野菜だけがいいのよっていう方はねこのねやっち3泊を注文するといいと思いますよさあまずはちょっと天スープから いただきます胃を整えよ、はあ、全然しつこくなくてめっちゃさっぱりしてますそうそうこれで牛肉が入ってる天山チゲなんですよだからすっきりしながらも旨味がちゃんとある整いましたさあではいきなりお肉いっちゃいます 豚肉炒めチェユっぽくんです。ご飯準備してきます。うん。うん。うん。お肉一口にご飯三口ぐらいいけちゃうぐらいにご飯との相性がめちゃくちゃ良くて、ちょっと甘めのソースが。 本当にご飯とのこう相性を良くしてくれますピリ辛、まあ、なんでこの脂の部分を噛むとビシャーってめっちゃ美味しい肉汁出てくるんーんあー美味しいそう、これこれ私が好きなのタンギ と言いましてこれ、三泊屋さんに行っても出てこないお店が多い中ここは結構大量に出てきますこれ体にもよくてこう巻いて食べると香りがいいんですよなので、えっと、サニーレタスと一緒にこんな感じで巻いて食べたいと思いますここへまずお肉そしてナムル4種あんまり入れすぎちゃったらお口に入らなくなるので適量ですねはい そして。半そぼちょっかい、入れます。ちょっと香りがいい野菜がいっぱい。うら。絶対体にいいよね。さ。じゃん。うん。うん。じゃん。<laughs> うんまずは全ての野菜からめっちゃおいしい水分がパーッと出てくるんですよそしてやっぱり香り野菜特にこのタングイこの香りはほんとになんかちょっと漢方っぽい香りなんだけど全然しつこくなくてであとから桔梗の苦味がさっと駆け抜ける感じでで最後に。 チョッカルがキュッとこの塩味で締めてくれましたはあもうね生臭さとか全然ないですおいしいそこにやっぱ麦飯かき込むもんだからたまらないですようーんもう今の一口で体がめっちゃ で細胞がこんな風になにってるこのトラジをちょっとご飯にのっけてうわあーちょっとしたねやっぱ苦味があるけどこれクセになるんですようんートラジの苦味を温かい麦飯の甘さが包んでくれるうん美味しい 香りめちゃくちゃいいさあ膜用の野菜の中になんとなんと昆布が入ってましたお肉麦飯にんにくとファンソゴョッカ感ちょっとシンプルにねいただきますうんーやっぱご飯一口欲しくなる うん口に入れた時の昆布さんの香りそして結構厚みがあるんですよだから食感がねまたねこう野菜とは違うコリコリ感を楽しめて昆布で包むとなんかミネラルも取ってるっていう感じですっごく美味しいいやちょっと楽しみがなんか組み合わせ次第でもう何通りも。 あるから次どうしようってなんかワクワクしちゃいますどうしよう次うんどうしよう次うんさあ続いてはこのこっちょりとお肉を一緒に うんうん、美味しすぎてごめんなさい言葉が出てこない <laughs> このこっちゃりのヤンニョンが最強美味しいですで浅漬けだからやっぱりフレッシュ感もありますね続いてのメインお魚いただきますなんかさおかずがいっぱい出るからさこのお魚の存在はちょっと忘れてた <laughs> よいしょ。わあ、綺麗な実が出てきましたよ。え?。うわ、脂乗ってる。うん。塩加減がめちゃくちゃちょうどよくて、やっぱ脂めっちゃ乗ってます。うん。あ、美味しい。ちょっとこの椎茸美味しそうじゃない?。分厚。 うん香りめちゃくちゃいい、うんこのしいたけ噛むとプリプリ感とともに出汁がじゅわわわんですね最高 <noise> 見てください韓国かぼちゃがとろっとろに煮込まれております <noise> うん うん香ばしい香りとともに表面は溶けていくんですよで中はしっかりと食感があってなんか二度楽しめるっていう感じのあえ物ですねうんーご飯がもうない <laughs> 茹でたキャベツにお魚そしてここにもナムルをのせていきます はいそして今回はねお店手作りのサムザ <noise> やっぱさ巻くのはお肉みたいな感じがあるけどお魚とお野菜の相性もめっちゃいいわ。 うお、ん、いしいだからなんか2人できたら別々のものを頼んでシェアするのもいいと思いますしもちろんここは一人前からの注文も OK なんですよここはもうね おかず一つ一つが本当に美味しくて愛がこもってますでこれだけのやっぱりクオリティを出すお店しかもこの価格っていうのはなかなかソウルにもないと思いますので是非トンデムーンからも近いこちらのお店で韓国ならではの麦飯食べてみてはいかがでしょうかおかわりしちゃいましたさいりこと一緒に